きょうは今年4月の住民投票を経て建設地となった津久見港埋め立て地で津久見市役所新庁舎の起工式が行われ、市の関係者らおよそ50人が出席しました。式では石川雅史津久見市長が玉串を捧げた後、工事の安全を祈願しました。親しみやすい、使用しやすい市の中心部のシンボルとなるような存在になるように努めてまいりたいと思っています。新庁舎は住民投票を受けて今年4月の市議会で41億5500万円の総事業費が可決されました。また去年は入札が不調に終わった工事業者は今年6月の再入札で県内の1社と2つの共同企業体に決定しました。新庁舎の完成は再来年3月の予定です。